しますナインティーズ裏原カルチャー研究家アキラです。今日はですね、90年代を代表する究極の連載ラストオージー3をご紹介するシリーズ動画のパート8をお届けしたいと思います。で、僕のチャンネルではもうすでにこのラストオージーシリーズ1から7までアップしておりますので、今日ね、僕の動画初めてご覧になっていただいている方ありがとうございます。アキラと申します。よろしくお願いいたします。もうね、1から7までめちゃめちゃ充実の内容となっておりますので、ぜひね、今日のラストオージー3パート8と合わせてご覧になっていただきまして、気に入ったらね、構いませんのでチャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは早速やっていきたいと思うんですけれども、本日はですね、1996年の6月そして5月号のアサヤンから引用させていただきまして、ラストオージー3の連載の21回目、そして20回目と時を遡って今日もお届けしてまいりますので、最後まで楽しんでいけたらと思います。まずは連載の21回目がこちらです。もうページのビジュアルがね、むっちゃかっこええねん、アートっぽいねん。この回は全体にこう茶系というかオリーブ系で落ち着いた感じで、でいつもはお三方がバーンと来る、裏原御三家のね、藤原寛さん、ジョニーさん、リゴさんがバーンと来るっていうのが常だったんですけど、多分ほぼほぼこの回だけですね、最初はね、このグッズから始まるんですよ。これ間違えてるんじゃないんです、これグッズから始まるんですね。でこの後にね、皆さん出てきますからね、お楽しみでございます。じゃあいつものページスクロールいきましょうかね。じっくり見ていただいて、いきますね。少し画面が暗いかもしれないんですけど、逆にそっちの方がこの文字が読めてますでしょ、読みやすかったりとか、あの光りすぎちゃってちょっとっていうことだったので、ちょっとこのライティングを工夫したりとか、カメラの位置を工夫したりとか、いろいろ私研究しまして今に落ち着いたんですが、指邪魔ですね、何せかせ指が邪魔だからね。このフューチュラ2000のね、2号さんの説明書きも皆さん読めてると思うんで、画面をね止めていただいて、テキストとかじっくり読み込んでいただけたらより楽しんでいけるかなと思うんですね。で引きでもこんな感じ、いやめっちゃかっこいいね、このフューチュラ2000のこのグラフィック、かっけー。でね、このマスク、そしてこのジョニオさんのスティーシーのチェックパンツ、これは出てこない出てこない、3日見たことない、これ欲しいな。そしてこちらのページはひろしさんのコンテンツが多いですかね。あー今日いいですね、いいですね、今日読めてますね。帽子に最近ハマってるよと、でなんかルイ・ヴィトンからやっぱりカバンが出るらしいよと。こちら音楽ネタですね、映画かな、この辺があって、このぐらいで文字も完璧、今日いけてますね。ちょっと傾いて、あーこうしたらもう完璧ですね。でこれビルケンストックの、これパサディナっていうモデルなんですね。もう今ね廃盤になっちゃったんで、これ手に入らないんですよ。これ復刻してほしい、この白レザーと黒と茶色のヌバック、これねみんな履いてたのこの頃、めっちゃ形いいのよこれ。そして私アキラも大好きなジョニオ様と一ノ瀬様のバニファーム、これがですね96年の4月末ですね。僕は1996年の4月1日に上京したんで、その時ですよ、もうねファニーファームなんかやってたんですよ、ね、壁になんか塗ったり、なんか何してるのか何してるのか、みんながそわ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 してこうやって見てたんですね。で、あの4月末オープンっていうことで、いつオープンかねはっきり分からなかったんですよ。でもこのぐらいじゃないかって、こうなんとなくざわざわってこう噂が回りまして、人がね今日オープンじゃねえのっていう日に、わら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 そのねファニーファームの前にこう集まってきちゃったんですよ。そしたらですね、ジョニオ様がスーンといらっしゃいまして、君たち散りなさいって言われて、あのもっと怖かったんですけど、実際はね、お前ら散れみたいな感じで、とんがってらっしゃった頃ですからね、あの並ぶなと、近隣の迷惑になるからという感じで、あのみんながジョニオさんに一括されまして、すいませんって散ったっていうね、そんなエピソードがあるんですよ。だけどその日オープンだから結局みんな集まって行列できちゃったんですけど、そんな伝説のこのファニームファーム、だってこんなの告知するからみんな集まってきちゃうんだもんね。何すんのかなって、ジョニオさんと一ノ瀬さんがなんか壁になんかグラフィック書いて、この原宿のね遊歩道のその当時ですよ、このね、なんて言ったらいいのかな、
皆さん分かると思うんですけど、あのヘッドポーターの方から歩いてきたらこう左に曲がるんですね。で今でいうラフローレンの角をこう曲がってきて、あれ言うほどって言うんですよ。でエクストララージあったり、まあいろんな店が今はありますけどね、昔あんまなかったんですね。エクストララージぐらいだったんですね。それをずーっと歩いてきて、ヘッドポーターの方から来るとこっちから来るんですよ。そこがこう交差点でね、十字路で合わさって、それをまっすぐ突っ切ると、まず左手にフェイマスっていうブランドのねお店があったんですよ。でその何軒か並びにネイバーウッドの昔の小さいこのお店があったんですね。でそのネイバーフッドの付近でこう左に行く道と右に行く道にこう二股に分かれたんです。でこの右をさらに進んでいくと、あの東京ペパーミントって、あのピンクドラゴンみたいな、あのフィフティーズの昔からのお店がこう右手にずっと昔からあったんですよ。でそこも過ぎて歩いていくと、もう当時はもう服屋さんとかほとんどない静かな通りに変わっていくんですよ。原宿ですよ、原宿なんですけど変わっていくんですね。でそれずっと進んでいくと、この明治通りから外苑西通りに上がっていく道にぶつかる、ややこしいですね。ややこしい、そこまで説明いらないですよね。その人気がなくなった、割とこう住居があるようなとこのその道のね、この左手に土地現れたんですよ、ファニーファームが。ファニーファームの跡地はその後は AFFA のギャラリーになったりとかしていったんですけれども、そのファニーファームのね告知がここに載っております。こんな感じでね、しっかり見ていただいて、すいませんね、今日ちょっと話長くなっちゃってね、ページもねもうじっくり、まあ、見ていただいたと思いますのでね、次のページ浦原御三家がご登場なさいます。かっこええで、これもみんなファッションチェックやりますね。なんで毎回俺がね御三家のファッションチェックやってんのかって話ですけど、一応説明を兼ねてやっておりますのでご容赦いただければ。まずジョニオ様かっこええで、さっきのこのチェックのねステューシーのイージーパンツを履いて、この短いソックスってこの当時あんまり履いてる人いなかったの。あ、ジョニオさん短いソックス履いてんのおしゃれやな言うて、みんながこれ探して真似したんですよ。これ多分ね日本でその当時売ってなかったんですよ。これ多分ロサンゼルスでジョニオさん買ってきたんだと思います。これアキラ調べですけどね。でラバーソール、ジョージコックスのいつものギブソンタイプを履き、このレザーのライダースはこの当時新作で出てたアンダーカバーさんのライダースですね、シングルライダースですね。でこの中見えづらいんですけど CIV っていう書いてあります、 T シャツに CIV って書いてある、まあ、ニューヨークのハードコアバンドのバンド T ですね、バン T ですね、この中に来てます。本当オタクです私ねみんなも知ってますよね、僕と同年代の方は知ってるかな、お若い方のために補足してますからね。でこれニット帽、この当時毎日かぶってたので、オプティシアンロイドのバイカーシェード、このスカルリングはクレジピックだと思いますか、もしくはガボールかですかね、これも間違いなくガボールですね、ブレスはね。そしてニゴさん、まあエイプのもうニゴさんの代名詞と言われるエイプのこのハット、そしてスウェット、デニムはヴィンテージもしくはエイプでしょうね。でこれはクラークス、これワラビーじゃないのがポイントなんですよ。これニゴさんがこれ履いてんの見たのって一回ないかもしれないですね。これナタリーっていうモデルです、これポイントでございます。そしてヒロシさん、このね私も所有しておりますけれども、ルークっていうねブランドのライン入りのパンツ履いて、まあ、ヘリンボーン素材なんですね、オールスターの白ので、ゴローズのねこのねカーブレス足首に2連付け、ヒロシさんだけに許された付け方ですね。でトップスは写真がねもうほぼほぼ分かんないんですけど、両方グッドイナフもしくはエレクトリックコテージかと思います。ハットもそうですかね。でさりげなくここにポーター置いてるからね、これはですね皆さん、この当時は僕たちはこのビジュアルがひたすらかっこいいと思って見てたんですけれども、でお三人も基本的には等身大自然体なんですけれども、そこがねやっぱ普通と違うのかな、とってもねインテリジェンスなんですよお三人とも。ここにしっかり、しかも嫌味が全くなく、ちゃんと宣伝が入ってるんですよ。そりゃそうですよね、全国紙で見開き4ページで連載持ってるんですよ。そこで宣伝しない手はないっていうことですよ。ただただ思いっきりやっちゃうよりも、あくまでも自然体な自分たちを見せながらその中に散らしていくっていう、まあ、手法だったんだと思います。まあそりゃそうですよね。でもその当時の僕らキッズは
気づかないで、ヒロさんがポーターここに使うとるってラフに置いとるって、これ真似して置き方まで真似しましたからね床に置くときにちょっとこう軽く開けてザクッと置くみたいな、それ真似してましたからね。なんかこの座り方とか全てをやっぱりみんなが真似したんですよね。そしてあ、すいませんね、何もスクロールしてなかったですね。スクロールいきますね。じゃメロマッドネスいきましょうかね。あ、めちゃくちゃいいですね、今日完璧ですね。メロマッドネスは音楽コラボなので、音楽好きな方、僕は本当にすいません、音楽がそこまで詳しくないので、これをね事細かく私がごちゃごちゃ言うよりもしっかりこれ読んでいただいた方が皆様楽しんでいただけるかと思います。そしてちょっと飛ばしますね。今日も小ネタ用意してますからね。この 40% のサングラスですね、ニゴさんモデルの、これがね最初に出たやつなんですよ、あいつね。でこの辺はヒロシさんの、まあ、これもビデオ関係ですかね。めちゃめちゃかっこいいですね。そして最後これはですね、これがテキストですね。ちょっと光ってるかな、アンダーカバーさんから出たボーダーポロシャツですね。あれあれれれあれありがとうございます。今日の小ネタでございます毎回小ネタをねちゃんと仕込んでますよ。そりゃこれいいよ、これね珍しいの本当に。だからすごくシンプルな、これアンダーカバーさんのポロシャツなんですけど、これが96年の SS、 このキットで出た時のアンダーザカバーっていうコレクションの時のこのポロシャツなんですよ。あとね緑と水色あったんですね。これ女優の優さんもねこれその当時着ててモヒカンの時にねめちゃめちゃかっこよかったんですよ。だってこれなんかね弾数少ないですわ。 96SS はそうっすね、ロットもそんなにまだ大きくないから少ないんですよ。96の AW、まあ、ワイヤーとかからだんだん増えていきますね。この年まだ少ないのでこれ結構出てこないです。珍しいものです、意外とね、アーカイブスとしてはね。なので今日ね皆さんぜひと思って写真と合わせてみるのがいいでしょ。ということで今日の小ネタでございました。じゃあ次の連載の20回目いきましょうかね。20回目はですね、うわーかっこいいよこれも、あこれだ、なるほど、連載の20回目こちらです。これはですね、もう最初からお三方がドーンですね。いや俺これ結構1、2を争うぐらい好きな回ですね。まあいわゆる神回っていうやつですね。まあそしたらこの神回の浦原御三家のビジュアルを皆さんに楽しんでいただきながらラストオージーの工場行かせていただきます。いきます。ラストオージー3とは雑誌アサヤンで1994年10月から1997年8月まで掲載された全35回、数々の熱狂と伝説を残しながら駆け抜けた、そのクリエーションと発信はまさに90年代カルチャー&浦原宿ファッションの象徴とも言える、藤原ひろしさん、ジョニオさん、二号さんによる究極の連載ページである。ありがとうございますありがとうございますうるさいってな毎回毎回。でも今日初めて見てくれてる人いるからな、ちゃんと説明しないと、ということでまたファッションチェックやりましょうかね。もう恒例のファッションチェック楽しいですね今日ねまずニコさんかっけえなこれ、あちこれですね、すいませんね光っちゃって。まあ、この当時ニコさんはもう毎日これです、だから10個ぐらい持ったんじゃないですかね。でこの毎日かぶって洗濯してかぶって洗濯してかぶってちゃったんでしょうかね。このねランチコートなんですよ、これ珍しいですよ。これ、ね、コーデュロイ素材で裏がボアになってて、このねなんかねバレーボールみたいにこう4つに編まれてるように見えるね、まあ、本革と偽革ってあるんですけどボタンがついてるなんかヴィンテージオマージュのねこのランチコート、エイプさんのアイテムでも初期のアイテムでもかなり珍しいものですね、をお召しになってデニム履いて T シャツ着て、これガボールのなんかこういうコンチョっぽいこういうなんかスカルなんですかね、そこにこうレザーの紐を通してこうループ帯のようにねやってらっしゃる。そしてヒロシさん、ヒロシさんはこうエレクトリックコテージの MA1 ですね、これも数少ないですよ。これもまず出てこないっすかね。まあ、今出てきたらもう相当な価値のあるものかと思いますけどね、もうわずかですよ販売されたのは。アルファ社の MA1 をカスタマイズしてこの袖裏変えてね
やってるってやつなんですね。これは稲夫のトライバル柄のリングですかね。この当時のこのヒロシさんのこのちょっとなんかゆるいロン毛、これなんかみんな憧れて結構真似してましたね。中の T シャツはちょっとね見えないですけどね、重ね着してね。このサーマルはこの当時あのステューシーのサーマルをよく着てらっしゃったんで多分そうだと思うんですね。パンツはちょっとさすがに分かんないですね。ですいませんね、画面なんかだいぶ光っちゃったりいろいろすいません、ごめんなさい。でいつものローラーのねクロムハーツのウォレットチェーン、ジョニオさんのこのスタイルかっこいいな。これはアンダーカバーのパイプパネルのキャップだと思いますけどね。いつものサングラスにかっこええな、これ。こんな人おらへんかったの。むちゃくちゃかっこいい、パンクっぽいし、でもおしゃれやし、モードとストリートとなんだろう、そういうファッションと音楽もう行き来しまくってる。でギャルソンのこの祝獣ブルゾンよこれ。でその中にこのバンド系のこれホワイトゾンビっていうバンドの T シャツですね、バンティーっすね。でこのシャツも多分バンド屋とかで売ってるようなワークシャツとかなんですよ。なんちゅうかっこいい、赤がここに効かせてね、なんちゅうかっこいい、憧れないわけがないんですよこの3人に。すごいなぁ。でこのアンダーカバーさんから最初に出た財布ですね。で超長いウォレットチェーン、僕持ってたんですけどね手放しちゃいましたね若い時にね。今はもう出てこないですねこれは。欲しいな、誰か持ってたらあのアキラさんに譲ってください。でこの辺はいつものジョニオさんの探偵物語ネタですかね。でこの音楽ネタ、ビデオネタ、これ2号さんですね、ソフィア・コッポラさんのビデオがあるよと。でこっちはヒロシさんですね、この本面白いよって。あ、で先ほどありましたけどね、このヴィトンのね、やっぱりこれはねもう世界的に有名な7人のデザイナーにこのモノグラムのレザーを使っていろんなこうプロダクツをあのデザインしてもらうって、そういう企画だったんですよ。それのこうお知らせというか、まあ、そういうヒロシさんのアンテナに引っかかったんでしょうね。ちょっとねこの次の写真はねちょっと YouTube 的にちょっといまいちなんで、ちょっとなんかこんな感じでジューってやりながら、ちょっと軽くな感じで、あの文字だけちょっとねちょっと卑猥な部分がちょっと出ちゃってるやつなんで、この当時は多分許されたんでしょうけど今はちょっとあんまりなんでね、こんな感じでさらっといきますね。そしてこのセットさんのフェルトソール、かっこええなー、これ持ってません誰か。これいい状態でな、特にこのブーツこれ欲しいわ、買えばよかったこの時。あれうちの兄貴買ってたかな、いや違うな、黒だったもんな。いやこれも数少ないからもういい状態で、これがね僕 L サイズですけど出てくるってことはまずないでしょうね。またちょっとねあのこの間30周年でねジャックパーセルやってましたから、次あの33周年ゾロ目の時にこれ復刻させてくれないかな。瀬戸さん、あのジェネラルリサーチさん、よろしくお願いいたします。お待ちしております。あの2足買います。そしてこれはまあインディ・ジョーンズネタですね、ニコさん。でも正直ねこれ96年じゃないですか、この時のこれが2号さんの2000年入ってからの2号 TV っていうねあるんですよ DVD が。その中の2号さんのお宅訪問の時にいやこれ飾ってあったと思うもんなっていうことなんですよ。あの2号さんの展覧会もこの間ありましたけれども、まあ、物を大事にするっていう、まあ、根源ですよね。どれだけ服が好きか、どれだけプロダクツを愛しているかで丁寧に扱い、それをめでて、そっからバイブスを感じて自分の発信とクリエーションに生かしていく、まあ、基本中の基本なんですけど、なかなかできることじゃないんだよっていうことをね、このラストオージ3を二十何年経って読み返しながら私はねしみじみ感じておりますよ。そしたら最後のページですね、これですね、小山田さんとね、もうミューズですからね二号さんのね、これがちエイプスシャンラバケロエイプですね。これもテキストね読んでいただいて、こんな感じですね。でジョニオさんのコラム、ちょっと光っちゃって申し訳ないですけど、これめちゃくちゃ面白いんで、なんかほんと漫画読む感じでちゃんと文字とかも結構読めてると思うので、このぐらいかな、めっちゃ面白いですよこれ。ちょっとジョニオさんのユーモアがね、僕もやっぱりファッションってねかっこいいだけじゃなくて
これユーモアっていうのがとっても大事かなっていうふうに本当に今思っていて、改めて思っていて、こういうのを見てまた勉強して研究して、僕もねニュートラルバズリアクションっていうブランドをやっておりますので、そこにね生かしていきたいななんて思っておりますけれどもね。あ、有利ですね。有利のアルバム、ヒロシさんのサードアルバム、この中にね入ってるこの有利っていうね映画だったんですけどね、これの主題歌のアイダンスアローンっていう曲が僕はね全ての曲の中で一番好きなぐらい好きです。アイダンスアローンって出てくるなって話ですよね。この歌ほんと好きなんですよ。アイダンスアローンってね、あ、なんか染みるんですよ。ほんとほんとそうなんですよ。なんかお店が閉店の時の曲知ってます？プロコルファルムさんの青い影っていう、デレンラン、テンテンゴー、デレンラン、っていう、なんかよくわからないですけど、そういうね、なんかみんなご存知だと思います。なんかそれぐらいなんかこう、心染みるっていうか、テンレン、しつこいですね。もうやめときますね。また今度ね、アイダンスアローンをアキラが歌うっていうね、そんな動画撮ってみようかな。あ、すいません、冗談です。そんな感じで、本日も、ラストオージー3の連載21回目と20回目ご紹介いたしましたけれども、ちらっと今言いましたけれどもね、私アキラもこの浦原御三家に憧れ東京に出てきて20年間クリエーションを学び下積みを経て遅咲きの狂い咲き45歳のオールドルーキーニュートラルバズリアクション、そして 90s 浦原カルチャー発信メディア NBR リミテッド、こちらでですね浦原愛を爆発させながら僕も発信とクリエーションやっておりますので、これはねインスタグラムのアカウントです。概要欄にも全部リンク貼っておりますので、ぜひねチェックしていただいてフォローしていただけたらめちゃめちゃ嬉しいです。皆様最後までありがとうございました。ラストオージー3の次のパート9で皆様とお会いできたら、そして2日後の新しい動画で皆様とお会いできたらめちゃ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 嬉しいです。ラストオージー3ではまた。